はい、皆さんこんにちは、シュモンです。本日なんですけども、私がですね、約こう2年から3年ほどですね、履き込んだ、ベックマンのですね、9011について、お話していきたいと思います。でまずはじめにですね、今回ご紹介する、ベックマンの9011の、簡単なスペックの紹介をですね、まずさせていただきたいと思います。でまずこちらの商品名が、ベックマンの9011という品名でして、カラーが定番のですね、ブラックチェリーとなっております。でレザーが今のフェザーストーンというレザーを使っておりまして、製法はグッドイヤーウェルド製法を使っております。ラストは8番で、ラウンド2用の木型となっております。はい、ということでそれではですね、早速本題に入りたいと思うんですけども、今回のこのベックマン9011なんですけども、購入してからですね、少しこう履いていない期間などもありましたが、約こう2年から3年ほどですね、経過をしましたので、現在はですね、別のですね、靴を育てているので、ちょっとこのベックマンっていうのは、週に1回履かないかなみたいな感じになってます。はい、でそれではですね、細かいですね、経年変化の部分を見ていきたいと思います。まずですね、正面から見ていくんですけども、しっかりとですね、こう履きじわが入っているのかなと思いますね。でシワの入り方も、比較的こう綺麗に入っていて、かなりこういい感じでですね、雰囲気が出てるのかなと思います。で以前別の動画でもご紹介させていただいたんですけども、今回このベックマンなんですけども、補色済みとなっておりまして、今こう全体的にですね、色は綺麗にこう入っているのかなと思っております。であとですね、このですね、木のですね、あたりですね、このソールの木の部分も少しこう傷が入っているんですけども、これもエイジングの一つなのかなと思ってですね、これからはもっとガシガシ履き込んでですね、履きじわをですね、つけて全体的にですね、もっとこうクタクタ感を出していきたいなと、そういうふうに思っております。それから、履き込めば履き込むほどに出てくるですね、この何とも言えないですね、ツヤ感がですね、めちゃくちゃですね、かっこいいなと、やっぱりこう見るたびにですね、思いますね。はい、で本当は日に日になんかこう履けば履くほど輝いていくので、もう最終的にですね、もう眩しくて見れないんじゃないかと思うぐらい、どこまで輝き続けるのかなって思うほど、ものすごいですね、輝いてですね、ツヤが出ておりますので、本当に今後が楽しみなのかなと思っております。で次に横から見た印象なんですけども、ここのくるぶしのあたりですね、このくるぶしのあたりなんですけども、少しこうくしゃっとした感じのシワ感もあってですね、なんか履いている時はもちろんですね、脱いでこう家で鑑賞する時もものすごくこう楽しませてくれる、私の好きなですね、部分の一つでもあるんですけども、すごくこのくしゃっとした感じがですね、すごいかっこいいなと思っております。で次はソールなんですけど、やはり結構ソールは減ってきていて、ベックマン9011といえばですね、やはりこういずれは起こるであろうこの加水分解がですね、来るんですね。そのタイミングで、ソール交換も検討しております。はい、ということで、今回簡単にではありましたが、私の愛用しているベックマン9011のですね、経年変化についてお話しさせていただきました。最後までご視聴いただきありがとうございます。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。Shooting me with words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. Cause it will ricochet, I won't let it bite.